22年車、ベルファイア。エンジン音、気になるので、添加剤入れて、どうなるか。使うのは、これ。オイル交換時、入れるだけ。古いオイルを抜いて新しいオイルと一緒にベルハンマーを入れていきます。遮熱板の隙間が気になるので、触ったら。これからも大事に取っていきます。